皆様こんにちは、実況のみそつねです。みそつねさんのサポートをします、ちゅうほろです。よろしくお願いします。みそつねさんには早速ですが、今回紹介するゲーム、タルタロスドリームをプレイしてもらっています。その前に動画の注意です。今回紹介のこのゲーム、R-18 の BL ゲームとなっております。18歳未満の方や BL 表現が苦手な方は自衛をお願いします。うわぁ、そんなこと言ってたらいきなり危ない。まあでも危険なところは映ってないしセーフだな。タルタロスドリームは2006年に18禁 BL ゲームとして300円で販売されていましたが、2013年に無料化され、一般公開されました。7タンクター。ヒスロフ7死神、それに怪盗プリンスの風7です。ニャンニャンにお邪魔といったキャラが登場したりします。すごい豪華な面々だなぁ。というか学校、かゆの妄想に取り込まれたと思ったら学生生活始まったの。ヒスロフ来たぁ。ヒスロフはプリンスたちの担任の先生で、帝王学の担当でもあります。え、一体どうなって、というか言うの妄想の世界なのです。なるほど妄想の世界。がゆうの妄想に囚われたプリンスを操作し、学園生活で起こる様々なイベントを通して各キャラの信頼度を上げ、その時得られる愛のかけらを集めるのが目的のゲームです。おぉ、海生物園に遠足、味噌漬けたくさん入ってる。でも海生物代表と思われるチュルホロがいないね。やはりメイン海生物は味噌漬け。そして1年が経つとゲームクリアです。なんと、もう一度始めると、能力値を引き継いだまま最初からのスタートになります。何度もプレイして攻略のセオリーを覚え、プリンスを強くして物語の核心へと迫っていくのがこのゲームです。いや、まだ紹介してないけど、アイラムイブ、あたりと似た感じですね。そうです。そして物語は RS へと移っていきます。次回は RS をやるとして、今回は、風プリ伝説、もう少しだけ紹介します。こちらは2005年に発表された、現在も有料販売されている R18 なゲームです。ですが内容は、プリンスの執事である風を通して、ヒスロフやプリンス、そして魔法虫と明日という国家に関する濃いストーリーが展開していきます。この曲すごい好き。実際よりもエッチなシーンは少なめなので、BL 苦手な人にもやってみてほしい作品です。でも R18 なので年齢制限は守ってね。長くなってしまったのでそろそろ本編行きましょう。アポロガルエピソード実況パート14始まります。前回はなんと、強敵と評判のゴーレムと出会いましたが、なんとか勝つことができました。でもレベルも低く、ゴーレムの赤ちゃんだったんでしょうねってコメントを見て納得しました。ストーリーの方ではアポロンとスーが今後の行く末を語り合っていました。やはりウラカルの存在が気になる？今回は進むのはアリ地獄、星3個だけだし軽くクリアしてきます。うまくいくといいですね。よし、アリ地獄突撃じゃあ、魔術師がいる。そう簡単にはいかなそうですね。まあ1体だけだし、ちゃんと能力確認して焦らず行けば大丈夫。地力36で魔法攻撃プラス 25% 持ちのようです。え、何それ強い。しかも取り巻きに天術師みたい。敵自体の数も多くて全部で7体もいる。これはやばいんじゃないか。まだ距離が結構あるから、近づいてきたら一気に総攻撃をかけて倒そう。みそつねさん、敵のサブジョブ確認しましたか？してなかった。敵の魔術師のサブジョブは天術レベル1。近づいてこず巻いてアーマーばかり使います。ほんとだ、後ろに下がって巻いてアーマーしてたね。これは意外といける。そうですね。今4倍速にしましたが、今回3回戦すべてが撮影時間30分を超えてしまったため、
4倍速でもすごい時間がかかってしまうので、カットしながら進めていきます。一点一点がもう激戦の連続、おかげで腰がたくさん手に入る。気づいたら一人敵陣に突っ込んでた1885。やめろー。1885ブラーのぶった切る派25ダメージ。羊の HP 残り2割の時の飛走ふくら剣の期待値は28ダメージ。敵の HP が減ると威力が上がるって説明に書いてたのに、案外変わらない。お、羊、光属性耐性持ちだった。本当なら60近く出てたのか。強い。今回、まだ敵は液体しか倒してないけど思ったより楽です。イモタロウの毒と、1885の無謀な突撃で遠くの敵の HP を削ったおかげで、敵戦術師の MP がもうなくなり、普通のライディーン、ヘビに90ダメージ。ライディーンといえば YMO ですね。そうですね、かつてスティッカムという配信サイトで生放送してた際、YMO マニアの人が乱入してきた思い出が蘇ります。しかし天術師の MP は削れたけど、魔術師は移動 MP 回復があるから MP が無限に回復する。どうやって倒そうって思ったらスーが魔術回路持ってた。魔術回路、霊霊魔術の射程プラス2、ですね。これがあれば一方的に倒せるね。勝った敵魔術師のオグマが飛んでくる。けど痛くない。スーの場破壊。54ダメージ、イエーイ。けどさすが魔術師、精神が17もあるから逆転でも54ダメージですね。敵魔術師はレベル3のためかライディーン使ってこない。つまりスーの方が魔術師として格上。これが本物の魔術だくらい。やったぜ。あとは消化試合なのでカットしていきますね。ちょっと待って、今回戦争で気づいたことがあります。何ですか、ミソツネさん。弱点や耐性ってダメージが単純に2倍や半分になるんじゃないと最近気づいたのです。もし通常威力が30で防御60だとしたら、与えるダメージが20で、弱点をついたら威力2倍の60から防御10を引いて50くらい。耐性なら威力半分の15から防御10を引いて5くらい。あれ、耐性強すぎない？多分ミソツネさんの考え方が間違っているからですね。ガーン、ついにこのゲームのダメージ計算式にたどり着いたと思ったのに。まあいいか、早く倒して次行こう次。アメーバよ、大地に飲まれろ、くらえだけどあっさり勝てましたー。おめでとうございます、ミソツネさん。あ、そうそう、さっきイモタロウがレアアイテム拾ってたけどヒーローシーンカットしちゃった。夜をまたいだ星布のだっていやらしい。え、でもレアアイテム欄に見当たらない。通常アイテムなのかなこれは。お、使用アイテムだ。星150増える。普通は科学者レベル3になったからクラスチェンジしようかなと思ったけど、特に新しいクラスが増えていない。レベル4で上級クラスになれるかもしれないからこのまま科学者やろう。防御しない2に魔法耐性が出ました。魔法耐性、非魔法ダメージ半減ですね。これは強い。防御しない2はあんまり良いのなかったイメージだから全員につけたいくらい。イモタロウには3マス敵を吹っ飛ばす、ぶん投げるを覚えさせました。サゴシも草屋と特攻力を習得。よし、これで準備万端。アリ地獄2回目、行くぞー。待って、アリ地獄の制覇数の横にアスタリスクついてる。乾きのオアシスにもついてる。これはレアアイテム拾った縁だな。というわけで2回目。むむむ、獣使いと羽ありと呪術師がいる。素材盗みたい、盗みたい。ミソツネさんが盗むことに固執しすぎて長期戦になったのでカットでいきます。羽ありつけくれたー、合格ゲット。うわあ、呪術師も飛んでしまう。あー、まあいっか。
ンが飛ぶ？呪術師生き返ったありがとう。敵のパン使い、パン掴みという装備をしてますね。パン使いは専用装備が強いと聞いたので、注意してください。わかりました、チルホロ先生。もっかいライディンジャー。カバシラ倒せた。魔術でも切り捨て発生するから辛かった。呪術師が来てくれた、娘。来たですね。もしかして他のクラスと同じものを落とすことがあるの？うわーん。怒りの鉄拳じゃー。あ、え、呪術師倒したら草じゃないの落とした。どういうこと？それはですね、みそつねさん。こちらをご覧ください。呪術師が、何か拾った？はい、カバシラが落とした草を呪術師が拾いました。それで盗んだ時に草が手に入ったのでしょう。なんてことだ。魔法瓶だった。魔術師と同じ素材。魔法瓶は使いどころが多いので大歓迎です。さあ、獣使いからは何が盗めるかな。親切だ。ブラーシにそうだから対比。親切たくさん使いそうだから6個は盗みたいな。あ、切り返しでできましたー。何はともあれ、長期戦お疲れ様でしたみそつねさん。ありがとうございますチルホロ先生。本日のランダム素材を買いつつ合成品覗いてみよう。おお、新鉄のおかげで鉄の剣と新鉄の体剣が出たね。剣は攻撃級。体験は13。悩みどころだけど汎用性が高い剣を作ろう。魔法瓶、あと1個あれば強い杖が。ぐぬぬ、広角で出たのは広角の盾と、獣用の青い角、台かな？これは盾一択、なかなか強い。草1個手に入ったおかげでトゲ草のナックル作れる。作ったら蛇皮のナックル出てきたね。蛇の皮あと1個で作れるから覚えておこう。芋太郎は体術家レベル3になったのでクラスチェンジ。弓矢使いになるよ。体術家には HP プラス 25% という強力な品弓がありましたか？取りましたか？は、忘れてた。次回収録前に取っておきます。アポロンあと1行動で転術し卒業できたのに。数は科学者レベル4。何か上級クラス出てきたかな？何も出てなかった。しょうがないので万術師になります。レベル2で止まってたんだね。これは楽ちん。自己強化用の巻いてマジック取りました。お次はブラー。最初聖騎士なんてあんま強くないんだろうなぁと思ってたけど、そんなことはなかった。埋葬、周囲1マスの死体を消し。1体につき TP20 回復、というのが出ました。ふむふむ、聖騎士は死体消しまでできるのか。サブジョブとして使っても長く活躍できそうだ。星900で出てくるスキルが気になるから星貯めておきます。よし準備完了、アリ地獄のボス倒すぞ。アリ地獄のボス、アリじゃないかー。みそつねさん気をつけてください。敵は9体もいます。はい、チルホロ先生、気をつけていきます。ボスはステータスが高い上、アリの蜜という技で自分と周囲1マスを物理 1.5 倍にしている。3ターンも続くので、訓練生の練り気の上位互換ですね。他の敵は、科学者とパン使いのサブクラスが召喚術になってるのが怖い。アンディメンテで召喚術というと、ライジングスター系列のスペシャリストの霊を呼び出す技、GGB の全体攻撃をする技、精霊を呼び出して追加行動させる技などがあります。ふむふむ、いずれにしても強そうなクラス。今回も長期戦になっているので、ここで4倍速しつつコメント返信をさせてください。羽ありかと思った。みそつねさんが羽ありをハーリって読んじゃったシーンのコメントです。読ませ方間違ったけど私も羽ありだと思ってました。続いてはこちら、パート12後編でオアシスなどのマップ。
服が消えた時のコメントです。戦闘に非参加の獣いないと。なんだって。ちょっと試してみよう。ほんとだ、なんで気づかなかったんだ。情報ありがとうございました。動物たくさん捕まえないと。コメント返信は以上です。みそつねさんもコメントをもらえるたびに飛び跳ねています。それで現在の戦況ですが、ライディーンでヘビを一撃で倒したくらいですね。狭い通路にどうやって入っていくか、熱い駆け引きをしていたのです。そういえばブラーの電光石火って敵がいなくても移動できるんですよね。さっきのマップで移動だけすることができました。指定したマスの一マス手前に移動する、というのがミソでした。そのことを知らなかったミソツネさんは、味方に電光石火を当てて移動とかしてましたよね。へへへ、今回、敵科学者の素材奪いたいなぁ、頑張るぞ。怖いのはボスの地獄ありくらいだから、普通に巻いてマジックかけて一気に倒しちゃおう。ほら、弱点プラスの次のエビンをくらえ。92、強い。みそつねさん、パン使いに回復されて倒せていませんか？はい。前回、ゴーレムと一緒に出てきた剣術師から学びませんでしたか？強し回復クラスがいるときは先に倒さないとダメだって。忘れてました、ごめんなさい。1885は今回も無謀に突撃してやられてしまいました。よし、パン使い狙うぞ。くらえー。よっしゃあ、でも科学者巻き込んでしまったあ。羽ありが急に死んだ。毒プラス病気で58ダメージ、凄まじい威力だ。今回ブラーが凄まじく活躍しています。飛走ふくら剣が思ったよりも強い。HP4 割ほど残ってる敵に、通常攻撃の2倍程度のダメージ、強い。くらえー。最後毒だったけど、あり地獄制覇できましたー。おめでとうございます、みそつねさん。デザートベース、カナの邸宅。1885と共に滞在するようになってから数日が過ぎていた。1885は、日中、ほとんど俺の部屋にいて、他の人間とはあまり顔を合わせていないようだった。だが、俺がカナたちの仕事を手伝う時になると、必ずついてきた。しかし、その時であっても、俺以外の人間と口を聞くことはさほどなかった。気に食わねえな。何がだ？あいつだよ、1885だ。いつも2階のソファで、下見ラルドは言った。ずっとお前の部屋で、何やってんだ？こうしてお前が部屋にいない時ですら、ずっと出てこない。みんなが警戒しているから、接触を面倒に思っているんだろう。俺たちのせいだっていうのか、冗談じゃねえ。そういうわけじゃないさ、あいつも元の世界へ帰れなくなって、そのショックがまだ大きいのかもしれない。その割には、俺たちが仕事に出かけるとなると、うひゃひゃひゃとか笑ってついてきやがるじゃねえか。それに、この前お前の部屋を覗いたら、何かブツブツ独り言を言ってやがった。君が悪いぜ。カナはどう言ってる？もし迷惑なら。まだ様子を見ろってさ。いけすかない奴だが、お前の訴訟を知るただ一人の人間だ。そうやすやす放り出すわけにもいかねえだろ。すまない。お前が謝る必要はねえんだよ。まあいい、とにかくお前も気を許すんじゃねえぞ。以上、24話でした。一見アポロンと下見ラルドの会話だけで話が進んでないように思えるけど、1885が何かしてるという不安さも醸し出してる回でしたね。今日は空間次元シナユニを持ってるから、裏カルに情報を売ることも可能だって可能だし。構成品は、特に何も増えていなかった。みそつねさんは針金の大盾を作れることに気づいていませんが、次回までに伝えておきます。なんだって。アポロンは剣術師レベル3になったのでクラスチェンジ、剣術師にしましたが、
それよりも獣の数増やしたくなったので、次回獣図解に変えます。数はどうしようかな。初期クラスの封印されし者、実はレベル4とか5で上位クラスになれたらどうしよう。と言いつつ、パン使いになりました。レベル4にして新クラスでないか見てみよう。弓矢使いの芋太郎にはガルダと影弓を覚えさせます。特にガルダは雷属性で弱点つきやすくて強いって、敵に使われて学んだ。ブラーの聖騎士は全部の技が出た。しかしミソツネさん、新しく出た祈りを華麗にスルー。なんてこったー。ちなみに祈りは自分と周囲1マスの状態以上を回復です。そうなんだ。ありがとうございますチルホロ先生。草星は移動しないもの根をゲットした。ね、緑地にいるときオートヒール、ですね。なるほど。多分これは敵として持ってたとき、効果がわからないプレイヤーに対するブラックスキル。何を気迷ったか、現在ミソツネさんはアポロンを体術家にしています。本当にね、次回は獣使いにするんだよー。よし、最後にランキングチェックしよう。うおー。今回すごい準備伸びてる。おめでとうございますミソツネさん。夜をまたいだ布を手に入れたのが大きかったのでしょうか。なるほど、あれのおかげか。でも使用アイテムだからレアアイテムではないのか。ランキング確認も終わったので今回はここまで。ご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。